ございます。カモンマテリアル、マテリアルの坂上五郎です。マテリアルのあゆみです。カモイの日浦です。よろしくお願いします。はい、この番組はさまざまな才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。はい、今日はなんか滑舌悪いよやばいやばい、はいはいはい、やばいんですが、はい、なんとですね、今日で100回です。ありがとうございます。本当に皆さんありがとうございます。もうね、ずっと見ていただいている方もいらっしゃれば、いろいろ浮気してる方もいらっしゃると思うんですが、はい、まあまあまあなんとかね、100回やってこれたので、これからもですね、頑張っていきたいなと思ってるんですけども、はいはい、100回に関してはまあちょっとまだ後でね、コーナーでやりたいなと思うんですけども、はい、まずはですね、今日は4月の30日です、はい、ついに4月が終わります。終わりますね。ねえ、終わりますね。そして終わりますと言ってるこの時ですね、今まさに私たちは八尾におります、はい、で、この収録じゃないですよ、収録じゃなくてこの時間に、僕たちはこの時間にというからね、朝8時ぐらいから、多分八尾に集合してですね、うん、撮影をやってる最中でございまして、はい、私の監督、させていただきます短編映画、灯るという、作品の、撮影真っ最中でございます。はいはい、昨日からですね。そうですね、昨日から、はい、昨日29日から、明日まで3日間、八尾の皆さんにね、大変お世話になりながらですね、やるということで、実は何気に2回ぐらい前からですね、坂部さんの髪の毛の色が変わってるんですけども、はい、そうなんですね。これも実はこの映画でね、そうですね、はい、お父さん役なんで、はいはい、金髪はちょっとまずいということで、はい、ちょっと染めてくださいということで、はい、黒くしていただいてるということなんですけどね、はいはい、で、私実はこの収録の、数日前にですね、八尾で撮影をさせていただきますということで、はい、八尾市長に、大松圭介市長ですね、ご挨拶をさせて、主演の桜若菜と一緒に、ご挨拶をさせていただきました、はいはい、本当にね、気さくな、市長ですごかったですね。もう、よかったらもううちのヘリポートとか使ってくださいって言われて、本庁舎のね、屋上ヘリポートになってるんで、ね、よかったらうちの屋上使ってくださいとかってものすごい言ってくれって言いまして、ありがとうございますって一応ヘリコプターじゃないですよ、ね、そうそう、ヘリコプター出てこないんで、屋上は使うんですよ、確かにね。で、ちょっと高いところ使いたいんで、高いところ今探してるんですよ言うたら、よかったらうちの本庁舎使ってくれうんうんで、うん、まあいろいろねありますからねって言ってまた探しますみたいな感じで、はい、なかなか盛り上がったんですけど、はい、予定時間ちょっとオーバーしまして話しすぎて、はい、秘書課の人にそろそろって言われてそうそうそう、まあね、市長とお話できるっていいですよね。ね、うん、まあ実はね、僕ね、あれなんですよ、小学校中学校の先輩にあたる、方だったんですけど、僕と同い年ですね、多分、はいはいはい、そんな感じです。非常に若い市長でいらっしゃいまして、はい、気さくにいろいろとお話しさせていただきました、はいはい、ということで、まあ明日までね、撮影はお世話になってるんですけども、はい、これ完成しましたら、まず最初にですね、9月の16日から19日の間に開催される予定であります、はい、ドラゴン映画祭の方で上映させていただきますので、はい、ぜひこれまた 見てらっしゃる皆さん、八尾の皆さんもですね、ご一緒に見に来ていただければなと、そうですね、いうふうに思っておりますので、はい、皆さんよろしくお願いします。はい、ということで、この4月30日はどんな日なんでしょうか。はい、あゆみのこの日なんの日、4月30日は国際ジャズデーとなっております。ほう、はい、ジャズですね、来ましたね、はいはい、フランスパリで開催された2011年、11月のユネスコ総会において制定されました、国際デーの一つとなっておりまして、この国際デーはジャズを通じて世界のさまざまな文化に対する理解を深め、全世界195カ国の、ユネスコ加盟国をはじめ、未だ十分に教育を受けられていない環境にある、地域に住む、ね、少年少女たちにジャズを伝えていくことを目的としています。この、ね、ジャズを通じて、教育ツールとか、教育ツールとして、さらに平和団結対話と、人々の間での協力強化のための
力として認識して国際社会においてその認識を高めることを目的とされているそうです。はい、まあね、あのジャズっていうとね、あのやっぱ、そのなんかソロではなかなかできないんですよね。だから何人かとこう一緒にバンド組んでみたいな感じになるから、あ、まあ、協力関係っていうのもね気づけますし、そのまあ、例えば楽器を使うんであればやっぱその楽器の使い方を学ぶってすごいいい教育ツールなんですよね。やっぱりリズムよく何かをするとか、そういうことをやることによって脳って発達していくし、はい、で、まあ、歌を歌うことによって言葉を覚えていきます。いろんな意味であの教育ツールになるのも確かなんですけど、まあ、しかもあの楽しみながらできるんでね、はいはい、そしてそのなんか歴史っていうのもね、ジャズには歴史っていうのがありますんで、その歴史をまあ、知りながらこうね、学んでいくことによって本当にあのより豊かなね感性磨けるんじゃないかなと思ったんです。僕も実はあの、映画ではあの短編映画ですけどね、あの僕だけのフライミートゥーザムーンっていうあのジャズを、題材にした作品を一本撮らせていただいてて、はい、あのもう今ねないんですよ、あの西成なんば屋さんっていうね、あのないことないんですよ、新しいところになってるんですけど、あの古い場所があのもうマンションに建て替わっちゃってて、で今別の場所でまたあの新たに頑張ってらっしゃるというか、はい、あの仮設で今やってはるって感じなんですけどね、はい、まあそういうのも撮らせていただいてるんで、ジャズはねすごいあの僕も何回も聞きに行かせていただいたりしましたし、まあでもあのジャズマンってあの本当面白い方多いですね、うん、あのちょっと面白い人多いですね、まあジャズっていう音楽ジャンル自体が割とあのなんていうかな、あの何かに対抗するとかね、そもそもあの黒人がね、黒人の方が黒人奴隷の中から生まれてきたと言われてるあの音楽なんで、割合その何ていうんですか、反骨心とかね、そういう感じのところもあったり、あるいはちょっと演歌チックにこう、悲しさを、悲しみを伝えるような音楽が多かったりとかいうのもあるんですけど、はい、逆にだからこそ底抜けに明るい歌もあったりとかしね、ついこの間もあれですかね、あのカムカムエブリバディで、そうですね、ね、ジャズのね、はい、まあそういうのもありましたので、はい、またジャズで盛り上がってね行っていただければいいんじゃないかなと思います。はい、はい、今日はそんな感じですか。はい、そんな感じです。はい、はい、ではですね、はい、本当だったらいつもここで、あのこのプレゼンありかなしかなんですけども、今日は100回記念ということで、はい、100回やってきたわけです。で実はあのこのプレゼンありかなしか自体は途中からなんですよ。そうですね、途中からなんです。だからそれまではあのいろいろ僕とあの大坂部さんが2人でなんかあの演劇論を戦わせてるとかああでもないこうでもないみたいな話をしてたんですけど、土曜日にね移ってきたんですよ。もともとちゃう曜日やった。そうですよね、そうそうそう、でそれがこっち移ってきて、でそこからなんか企画書かいう話で、このプレゼンありかなしかというのがまあ始まったんですけども、おかげさまでですね100回もやってるとあのまあまあ見ていただいてるやつとかもあるので、今日はそのですね人気順、はいはい、再生回数順でトップ10を発表しながら、はい、皆さんと振り返ってみたいなと。そうですね、振り返りいいですね、思います、はい、それではこちらの方にですねございますんで、まずは、はい、第10位、はい、24回目です。24回目で、西成ドラゴン映画祭、ね、これについてのプレゼンが、実は、第10位でございます、はい、でこれがですねあの実は土曜に、移ってきて2回目、うん、2回目、1回目は僕があの坂本龍馬のプレゼンをやってました。そうだそうだ、1回目で、でその時に僕は10分ぐらい喋りたいから10分って決めて、それ以来10分になってるんですけど、うん、そうですね、そうそうそう、でまああのカバの監督のね、はい、川本隆弘君に来ていただいて、はい、西成ドラゴン映画祭ってどういう映画祭やねみたいな話をね、していただいたんですよね。で、はい、まあ僕もその時西成ドラゴンでは3作目の吉尾と、うん、それからその、僕だけのフライミートゥーザムーン、うん、この2作をあの上映させていただきましたんで、うん、まあ、その告知も兼ねて2人でお話をさせていただいたっていう感じだったんですけどね、うん、はい、西成ドラゴン映画祭も本当に面白い映画祭で、あの西成の町中のに散らばってるホテルの、うん、あの宴会場みたいなところを借りて、
でそこにスクリーン立てて上映をするっていう形で、はい、なかなかユニークな。映画祭的には去年一昨年、そうですね、もう一昨年になるよね、はい、なりますね、一昨年の秋に確かやったやつですね、はい、そうなんですよ、はい、でそれ以来、はい、ようやく、ドラゴン映画祭も今年復活ということで、はい、今度は、新世界東映を借りてやるという、予定です、はい、予定は未定です、はい、という感じです、はい、そしてですね9番目、はい、9番目がですね映画真っ裸、はい、あのこれ、元町映画館が、はいはい、ま、10周年を記念して、ま、企画をしてまして、うんうん、その映画を複数の監督に作ってもらおうということで、はいはい、何人かの監督にそのオムニバス形式のあれにするからということで、うんうん、声をかけられたんですけど、そのうちの監督がですね、うん、お二人がですね一緒に作るっていうんですけど、その二人が、長編でいいですかって言い出していやそれはそう作っていただくのは全然いいですけどみたいな感じで、作られたのが映画真っ裸で、はい、でまあその、まあ、ダブル主演になるのかな、うん、ダブル主演のうち、ね、まあ、まあ一応主演ヒロインをやった、津田遥ちゃんがね、はい、あの元町映画館の、石田さんと一緒に来て、うん、はい、ここで、はい、わっきゃわっきゃ言いながら説明をしてくれる、ね、ほんと可愛らしい子でね、はい、いつか映画で出てほしいなと思ってるんですけど、はい、という感じのお話でしたね、はいはい、まあ、これまたでもねまだね実はねあのいろんなところで上映やってるんですよ、そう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 、もう結構時間経つんですけど、これ63回目やから、はい、まあ、前の話なんですけど、うん、ついこの間もなんかまた新しいどっかの映画館でかかりますみたいな情報出てましたね、はい、はい、ということでございます、はい、そして8番目が、はい、第28回、映画こけしセレナーデの、はい、告知にあの松本大輝君がね、はい、来ていただきまして、うん、はい、なんかあの非常にノリノリ監督でしたね、はい、ノリノリでなんかいろんなあのお話をさせていただいたんですけど、はい、はい、それもねコロナ禍でその映画撮れなくなったからこそ何か撮りたいっていうことで、うん、チャレンジして、うん、撮影してっていうことだったので、うん、はい、まあ僕もコロナ禍で全然何もね撮影はできなかったんですけど、うん、その中で彼はあの一生懸命、ね、お金も集めて頑張って撮ったということだったんで、はい、はい、すごいなと思ってたんですけど、うん、はい、こけしセレナーデの告知でございました、はいはいはい、そして7番目が来ました、はい、来ました、はい、はい、その、ね、25回これなんか20何回がこう行ったり来たりしてるんですけど、うん、26回目、はい、そう道場破り登場っていうタイトルがありました。もう分かりますよね、もう分かりますよね、誰かはなんとなく分かりますよね、はい、柿本正史さんがですね来てくださいまして、あの天満橋の、はい、道場が、実はこういうことやってるんですよみたいな話なんですけど、その師匠の、ね、方がいらっしゃって、その師匠の方が、はい、あのなんか枯れ枝のようにの強くなるというよく、うん、あの一瞬うんって思うんですけどね、これ話聞いていただいたらどういう意味か分かっていただけるんで、はいはい、よかったらあの第26回 の、はい、あの道場破り登場っていう回を見ていただきましたら、はい、ああそうかって納得していただけるんじゃないかなと思います、うん、はい、まあ、あの柿本さんもなんとあの、我が番組登場回、最多登場されている、はい、ある意味あのアイコン的なキャラクターの方なんで、はいはい、楽しんでいただければなと思います、はい、そして6番目ここですね、これですね、はい、第71回なんですけど、草の響きという映画ね、これの斉藤久志監督のインタビューをお送りさせていただきました、はい、これがねめちゃくちゃ僕あの勉強になって、そうですね、はい、ね、うん、面白かったです、ね、うん、あの僕あれなんですよ、そのだから、大学で教えてたでしょ、大学生に見ろ強制しましたいや、あ、本当に何やろ、ものづくりする人間が聞いたら絶対にヒントになるようなすごいいいお話を斉藤久志監督がしてくださっていて、まあ赤裸々に、本当赤裸々にあの、うん、映画作りの裏側の話をしていただいてるんですけど、そのなんていうかな、そのまずその俳優に要求するのはそこに存在してくれてたらそれでいいっていうことをすごい言われていて、うん、だからその無理にキャラを作るんじゃなくて、
ある程度のものが入ってるんだったらそこに存在してその人としてそこで生きてくれたら、うん、あとはこっちで取るからっていう、そのやり方を聞いて、ああなるほどなってすごい僕勉強になった気がしましたね、うん、はい、ぜひ詳しくは第71回ですね、はい、ご覧いただいて、はい、なるほどと思っていただければと思います。大阪芸大出身の方ですね、はい、はい、そしてさあやってきました、もうここから5位です、5位です、はい、5位がですね、はい、ドライブインお化け屋敷のプレゼンでしたね、はい、ヨロージャパンの坂本さんに来ていただいて、ドライブインお化け屋敷がどういうものかというお話をしていただいたんですよね、はい、はい、これも非常に盛り上がったというか、ですね、これ番外編で僕と高橋さんと2人で体験レポートをやったんですよ、うん、でこれ実際の話で言うと、これ今日のやつは、実はプレゼンのやつだけの順位なんですよね、はい、はい、プレゼンのやつだけの順位です。でこのドライブインお化け屋敷のこのおっさん2人の体験談っていうのが、体験レポートっていうのが、なんとですね、こんなやつよりも全部追い抜いて全体で3番目か4番目に来てるのかな、全体で2位です、2位か2位どうなってんねん、いや、おっさん2人の何がおもろかったん、ちょっと誰か教えてこれしかもね、ほぼ真っ暗やで、ほぼ真っ暗でダンってあっとか、ね、高橋さんがあっとか言うてるっていうのうん、そうそうそう、で一応そのほら配信しようと思ってるから、俺もちょっと声出しとかなあかんわと思って無理に声出したりとかしてるっていうところもあったんですけどね、はい、はい、また再生回数伸びるかもしれないほんまや、まあ何が面白かったんか、見て面白いと思った方よかったらコメントいただければと思います、はい、はい、ということで次ですね、はい、第4位です、4位、はい、ベイビーワルキューレ、はい、高石あかりさんのインタビューですね、はい、はい、これがですね、本当可愛かった、うん、もうお肌ツヤツヤいやーす、うん、だからあれですよね、何だっけ、鬼滅の刃の舞台の方のね、禰豆子役もされていて、うん、今注目の若手、俳優さんというか女優さんなんですけどね、この間ね、あれですよ、鉄オタミチコ2万キロっていう、こっちではテレビ大阪でやってた、30分のドラマがあって、それの玉木ティナさんが主演のやつなんですけど、それの後輩役で出てました、2回ぐらい出たかな、はい、出てましたね、はい、お出てると思いながら見てました、はい、まあこれもベイビーワルキューレもものすごい何でしょう、低予算で作られた作品だったにもかかわらず、うん、すごい観客が入ったということ で話題になりまして、続編を制作することが決まっております、はい、はい、また皆さん、映画館で見ていただければと思いますね、はい、はい、そして、第3位、はい、3位来ましたよ、はい、これが、第60回、配信の映画カバーの、プレゼンですね、はい、だからドラゴン映画祭が先で、うん、映画カバーの上映が後やったので、はい、カバの監督と言いながらカバまだ上映してない時のカバの監督として来てもらってて、でやっとこれでカバで紹介できるねって言って、はい、この60回の時に、うん、川本監督とあと桜若菜ちゃんね、はい、来ていただいて、はい、カバの、コマーシャルをしていただいたんですけどね、はい、今でも、ついこの間まであれですよね、重曹のシアターセブンで、はい、9ヶ月間ロングラン上映、すごいね、すごいですね、9ヶ月間ってね大概すごいですよね、まあまあもちろんそれ以上長いロングランやってる作品もあるんですけど、僕は最終回見に行ったんですけど、最終回満席でした、満席ですよ、だからまあまあな数だから、1人とか2人とかじゃないんですよ、まあまあまとまった数の人らがちゃんと見に行ってるんですよ、で、恐ろしいことに、川本君はまだ全然どんどんいろんなところで上映しようと思って、うん、今も、まあ、この収録中は今も岡山で上映してたりとか、はい、あとあれですよ、宝塚シネピピアでもやってたりとかするんで、うん、まあ、いろんなところでね、まだまだ上映していくと見れます、ね、はい、いうことなので、ぜひ、やってるところでね見ていただきたいなと思います、うん、はい、そしてですね第2位です、来
来たよ来たよ、やっと来ました、僕の大好きななにわのロッキー赤井秀和やったいやいやいや、もう本当にね、僕が多分有名人取材初めてやったやつですよね。でもう超上がってて俺めっちゃまくし立ててんのね俺ね、はい、ずっとで、しかも最初の方赤井さんに一言も喋らさずに、いや赤井さんねみたいな感じで赤井秀和ヒストリーを俺が喋り出すっていう、めっちゃ好きなの分かるくらいもめっちゃ好きなのなって何してんねんこいつみたいな感じになって、はい、まあ、それがなんか2番目に来てるんですけど、まあ上西雄大監督、一くずのね、はい、上西雄大監督が、制作されたネバギバ新世界っていうね、映画で、主演をね、赤井さんがもう久しぶりにされたので、でまあ、それのインタビューを、道頓堀の方でさせていただいたんですけど、はい、まあ、映画もね非常に面白かったので面白かったんですけど、はい、はい、もう僕はとにかくの赤井秀和がアクションをやってるということがもう最高やなと思ってるので、はい、楽しく、取材させていただきました、はい、赤井さんが、一緒に、インタビュー受けてる上西さん監督やから、上西さんにめっちゃ気使うぐらい俺が赤井さんのことばっかり喋ってる、はい、そういう回ですので、よかったらまた見たってやってください、はい、はい、そして第1位です。これね、まあね、不動なんですよね、不動1位なんですね、長崎くんちと、911同時多発テロというね、これがちょうど9月10日かな、配信が、配信日がで、これ第15回なんですけど、はいはい、で、長崎くんちとその、911同時多発テロについてちょっと一緒に喋ったら、なぜかずっと数字が伸びていくみたいな状態になってまして、はい、これが1番と。いうことですね、はい、まあ、僕は奥さんが長崎 で長崎にはよく行くんで、うん、でくんちも、まあ、見たことはあるんですけど、はい、くんちがね、去年も今年も、うん、今年はどうなんや、今年はまだ決まってないか、去年と一昨年はできなかったんですよね、はい、でこの時も確かできないかできるかみたいな話、あ、できひんに、うん、できひんかなんかで、まあ、その辺の話をちょっとさせてもらったと思うんですけどね、はい、はい、よかったらまたそれも、合わせて見ていただければと思います、はい、ということで、まあ、100回なんであと95分ぐらいあるんですけど、まあ、今までねいろいろなことをね情報提供させていただいてるんですけども、まあ、その時だけじゃなくてもう一回見てみたら面白い部分もあったりとかするんで、はい、ぜひ皆さんまた、見返していただければなと、はい、思いますので、よろしくお願いします。そしてこれからも面白いプレゼンをね、はい、提供していきたいと思います。はい、どうもありがとうございました。はい、ということで、あやみ、はい、マテリアルの情報です、はい、30日ですよね、はい、29から3日まではこちらマテリアルは開いてません、はい、お休みさせていただいておりますので、そうですね、それが開けると、はい、はい、マテリアルのチョイスな日がございますので、ぜひぜひ皆さんお越しください、はい、しかもなんと今回は5日連続、おー、すごい、5日連続となっております、はい、ゴールデンウィーク、はい、ゴールデンウィーク、はい、スペシャル、はい、はい、5月4日から4、5、6、7、8とさせていただきます、はい、はい、ね、内容についてはまた後で、ね、はい、コーナーでさせていただきますが、はい、参加費が1500円、はい、ワンチョイスが1500円でドリンクをお貸し付きとなっております、はい、ちょい割もございまして、今回も、ね、1日3チョイス行いますので、2チョイス楽しむ方は500円引きの2500円、3チョイス楽しむ方は1500円引きの3000円で楽しめますので、ぜひぜひ5日間全部お越しください、はい、お待ちしております、はい、はい、お時間の方がファーストチョイスは12時30分オープンの13時スタート、セカンドチョイスは15時30分オープンの16時スタート、サードチョイスは18時30分オープンの19時スタートとなっておりますので、ぜひぜひお越しくださいませ、はい、そして5月9日はチームラッシュ走るイベントもございますので、こちらの方もね、はい、走りましょう、ぜひぜひ一緒に走りましょう、あ、一緒に走りますもんね、はい、5月9日は一緒に走りますので、ぜひぜひお越しください、はい、はい、はい、以上です、はい、ね、忘れてますよ、何ですか、ね、5月の7日、そうだ、5月7日土曜日、このチョイスな日の、はい、1日だけチョイバー、あー、チョイバーなんだ、はいはいはい、そうや、せやせや、言ってた、チョイバー、はい、はい、はい、チョイバーを開いて、ちょっと飲めるように、
て、はいはいはい、ちょっと語り合いたいなと思いますね。まあまあまあ語り、まあ、映画じゃなくてもなくてもね、はい、いろんな話をね、はい、ちょっと飲みに行っていただければと思いますね。はい、土曜日のみですね。土曜日のみです。はい、土曜日だけさせていただきます。はい、映画終わってから、はい、まあまあ10時ですね。はい、はい、はい、と思いますので、はい、ぜひ来てください。はい、お待ちしてます。はい、はい、ということです。はい、はい、はい、そしてここからが今日のグッチャイということで、はい、これがね、あの今映画のね、あの SE が入ってるんですけど、はい、はい、さあ、今日のグッチャイはどんな感じですか。はい、はい、ね、5月4日、5日、6日の分の中から、うん、はい、3チョイス、その中からまた3チョイスを選んでます。はい、はい、とりあえず5月4日水曜日のチョイスの内容は、はい、ゼロゼロセブン、スカイフォール、はい、セカンドチョイスはアフターマイナス、サードチョイスはゼロゼロセブン、カッターワイヤルですね。はい、そして5月5日はファーストチョイス、はい、怪盗グルーのミリオン大脱走、セカンドチョイスはトイストーリー4、サードチョイスは煙突の決定で、こちらもね、子供の日なんで子供向けのものをチョイスしてます。で5月6日が、約束のエバーランド、セカンドチョイスはミッションインポッシブルフォールアウト、で、サードチョイスが未来のソーガマウ、これは演劇映像、はい、カラーズの演劇映像を流します、はい、一瞬そんな映画あったっけってあれ聞いたことあるな舞台映画、はい、そしてその中から、はい、5月4日水曜日のサードチョイスのカジノロワイヤル、はい、はい、はい、5月5日のサードチョイスの煙突町のプペル、はい、5月6日金曜日のセカンドチョイスのミッションインポッシブルフォールアウトをチョイスしました。はい、ということですね。はい、ゼロゼロセブンロワイヤル、はい、はい、ね、はい、これが、これあれよね、イギリス、アメリカ、チェコの合作、チェコなのね、はい、はい、まあ、これだからカジノロワイヤルってことは、うん、あれですよね、ジェームス・ボンドもあのダニエル・クレイグでね、はい、はい、ラストから、1個前、2個前やったぐらいじゃない、2個前か、はい、6代目の、はい、そうです、そうです、あのめっちゃ渋いんですよ、めっちゃ渋いんですよ、あのまあ、あのテンポすごいいいんですけどね、やっぱりあのスパイアクションってすごい考えてテンポが悪いと、あのえってなるんですけど、あのやっぱりジェームズ・ボンドシリーズってのはテンポの良さが売りなんですけど、ただあのダニエル・クレイグになってからちょっとこう悩ませるというか、こうあの主人公の苦悩みたいなのをちょっと描いたりとかしてるのが、あのちょっと今までのジェームズ・ボンドシリーズとは違うと、はい、あのそれまでのジェームズ・ボンドって本当にあのただの女たらしというかあのやたらとキザでやたらと強くてやたらと女にモテるというか、そういう感じ の、はい、あの人が多かったんですけど、はい、ダニエル・クレイグからなんかすごいこう、まあまあもちろん女の人とのこともあるんだけど、あのあんまりそのキザなどうのこうのとかっていうよりはどっちかっていうとその、スパイとして、はい、あの敵対するところとどう戦っていくみたいなところと、うん、そう戦う時のその苦悩みたいなのをちょっと描いてたりするところなんですけどね、はい、はい、がっつり144分ですね、うん、はい、長いっちゃ長い、長いですね、はい、ゼロゼロセブンって結構全部長いのが多いです、うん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 、もともとね、もともとだから2時間超がほとんどですよね、はい、だからやっぱね、あのなんていうの、そう、僕らが小さい時ってそんな多かったじゃないですか、映画ってもう2時間か2時間半ぐらいが当たり前みたいな、だから最近の風潮ですよね、2時間経ったらなんかケツ痛いとか言い出すのかな、100分ぐらいの時に、そうそう、だいたい100分、100分から120分の間で、120分いったらもう長いねみたいな感じになるのね、だから100分で長編って今言ってますよね、はい、なので、まあ、これは2006年ね、はい、の作品ですから、ね、はい、まあまあ長いですけれども、はい、楽しめれば、はい、あれでしょ、またこのあれでしょ、ソファーで、ソファーですよね、ソファーめっちゃあの過ごしやすいですからね、そうです、はい、はい、ということで、はい、そして次が煙突町のプペルです、はい、アニメですよね、はい、はい、はい、キングコングの西野さんのプロデュースによって作られた、はい、アニメーションそうですね、これ絵本、絵本です、絵本です、はい、はい、声優さんがね、久保田雅貴さんと芦田愛菜さんとかね、たくさんの方が声優されているので、はい、はい、
声優さんほとんどあの役者さんとか、ね、役者の人ばっかりですね。ですね、はい、まあ中にはしのすけさんとかも結構。宮根さんも。宮根誠司さんもいるんですよ。そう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 。で、あの今は超話題の伊藤沙莉ちゃんとかね、はいはいはい、やってますし、はい、小池栄子さん、慎吾、野間口徹さんってまた渋いよね、渋いよね、分かる野間口徹さんって俺ら分かんないけど、渋い役者さんです。アニメーションの制作が、はい、鉄筋コンクリートとか書いている、はい、スタジオ4度 C、 スタジオ4度 C、 はい、はいアニメーションの制作とかもやってるので、はいはいはい、多分すごくいい映像で見れるなって思って、最近のアニメーションの仕事すごいこう進んでるので、うん、はい、いろんなやり方があるんですけど、なんかこれはあの普通の手法じゃない感じの面白い 3D を使っていたやつですね。はい、ちっちゃい今度忘れとったと思ってほんまや、フェスのロイズでグッチョ入れてるの、グッチョいいですよ、はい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 、適当なところで入れとこう、はい、はい、そしてミッションインポッシブル、はい、ゴールアウトですね、はい、はい、これ5月6日の金曜日のセカンドセカンドフェスですね、はい、はい、に行います。はい、147本、だんだんと長くなったらしいですよ、ね、そう、最初ね、100本ぐらいだったんですよね、第6作目の作品ですね、うん、だからね、結構ね、僕1作目から見てるんですけど、うん、だからテンポよくパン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 行くのがやっぱりミッションインポッシブルの面白いところだったんだけど、あのね、第3作目たりから、はい、第3作目が確かのジョン・ウーが監督したから、ジョンが監督してるんだけど、あの辺からなんかちょっとあの締めっぽい話がいっぱい入ってきて、で、何？3って、最初に登ってるやつですよ。そうです、そうです。はい、で、途中でね、あの砂浜でなんかあのバックドロップとかのプロレス技か決めてますね。ってバックドロップかみたいな。あのバイクアクションでね。まあまあ、だからだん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 だからいろんな要素が盛りだくさんになってきて ね、だからもう収まりきれない。だってほら、あの、上海で撮ったやつとかあるじゃないですか、はい、あんなんとかももうだからあの見せ場が多すぎるから、そうですよね。そうそうそう、ファンからしたら絶対全部見たいし、そうそうそう、逃したくないから流しても全然みたいな、やっぱハラハラ感すごいです。いやだってマジでやってますからね、この人、うん、ノンストップでやってるから、ね、あのバンと止まるやつってバンですか、あれあれ有名ですよね、はい、落ちてピタッと俺絶対止まらない。グッチョイグッチョイということで、はい、3つご紹介させていただきました。はい、はい、まあ、ぜひね、いろいろまだまだこれ以外にもあるわけですから、はい、はい、ぜひこの3日間、まずはこの3日間紹介ですね、はい、来週はまた、次の、はい、7、8の日曜日ですね、はい、はい、いただきます。はい、はい、ということで今日のグッチョイでした。ありがとうございました。はい、ということで、エンディングでございます。はい、はい、ね、もう盛りだくさんすぎ。そうもう情報満載すぎ。俺また編集で大変なことになってるけど。絶対喋りすぎたら絶対伸びていく。いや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 、そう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 、そうなんですけどね。まあまあでもそれぐらいあの情報がね、めっちゃ詰まってますよ。もう詰めになってるんで、ぜひこの中からいろんな情報を取り出していただきたい。100回記念ですからね。はい、まあ、記念ですからちょっとぐらい伸びても、ランキングのやつなんかしゃべりたって知らなかったです。いやそうよね、ほんまに。でも10個あるからあんまり喋ったらあかんしね、10個もするからや。ほんまや、トップ10、トップ10も必要か。うん、うん、いろんなことがありましたということですからね、はい、はい、これからもまたね、どんどんいろんなね、まあ事故に近いことも含めてあの楽しい情報をお届けしたいと思いますので、はい、皆さんこれからもどうぞよろしくお願いします。はい、ということで今日はこれで終わりたいと思います。どうもありがとうございました。